どうも、福岡ガンチャンネルです。今回は近所の立ち飲みバーペコリさんで開催されている山鳩社宮城千佳さんの展示会の方に行ってきました。山鳩社さんはイラストやグッズ、あとウェブサイトなどを制作されていて、宮城千佳さんは雑誌のブルータスの表紙にも採用されたイラストレーターさんです。その宮城千佳さんに、自分が動物になるとこうなると言ったちょっと変わった似顔絵を描いてもらいに行ってきました。それではご覧ください。どうぞ。千佳さんに描いてもらったイラストがこれです。でこっちが、左がネズミで右が猫です。横顔オンリーですけど、こうか、こんな感じです。はい、あとこれも宮城千佳さんの作品で、この表情を気に入ってしまったんで買ってきました。まあ、40過ぎのおっさんがこんなん買うと気持ち悪いかもしれないけど、結構気に入ってます。それじゃあまた。さよなら。